お願いします。はい、今日はですね、この硬くなったカチカチのパンをですね、柔らかく、そして温かく、美味しく食べる方法をご紹介したいと思います。では、このボウルの中に温かいお湯が用意されています。そしてこの中にしっかりとつけます。そんなにしっかりつけて大丈夫ですか？そうですね、もうこのお湯の中でですね、この硬くなったパンを水分をより戻してあげるような感じで入れます。そしてお湯をしっかり絞ります。そしてこのアルミホイルにですね、包むんですけども、どうしても焼いている時にですね、少しこのアルミホイルにパンがくっつきますので、そしてオイルを塗っておきます。そして、このアルミホイルでこの湿らしたパンを包みます。そしてこのカセットコンロにですね、この魚を焼くような網で、少し温めていきます。そうですね、弱火でいいと思います。そして、この火はですね、ゆっくりと約5分から10分ぐらい、温めていただきます。はい、じゃあ、そこでシェフに、ご質問なんですけども、はい、このいうパン、こういう時に使うパンはどんなパンでもいいんでしょうか？そうですね、まあ、大体どんなパンでも使えると思います。ただしちょっと、クロワッサンとか、何かそのフィルタージュ系みたいなパンっていうのはその元に戻り方が違ってくると思いますので、少し難しいかなと思います。あとこの古くなったパンなんですけども、硬、はい、くなったパンなんですけども、これはどれぐらいまで、使用できるものでしょうか？そうですね、大体、まあ、日にちは特には、何日でもいいっていうのも変ですけども、やはりこうカビが来なければ美味しく食べれると思います。あとこれはどういう時にも有効でしょうか？そうですね、やっぱりこういう食べ方っていうのはですね、大きな災害があった時とかに、やはりどうしても温かいパンとか、焼きたてみたいなパンがなかなか食べにくい、そういう時にこういう作り方をするとですね、ゆっくりと温かいパンを、食べれるということですね。すごく心が温まると思います。はい、ありがとうございます。ではですね、こちらの方に先ほど置いた、アルミホイルに包んだパンがですね、ようやく焼き上がりました。はい、非常にふわふわのパンに焼き上がってます。まるで蒸しパンのようなですね、柔らかいふわふわのパンです。周りはカリカリっとしてます。そして、中はふわふわなんですね。いかがでしょうか？ちょっと食べてみましょうか。熱いです。めちゃくちゃ熱いです。あ、いいですね、この食感。カリカリっとした皮と中が想像以上にふわふわのもちもちのパンに変化してます。これは非常に本当に焼きたてのような、ふわふわした食感に変わっているので、ぜひお勧めしたいと思います。